はい、じゃあ始めます。はい、では続けます。まあ、今全幕因果経の因果経和三をね、説明しております。その後半部分を今からお話をいたします。まず読んでみますと、福徳円満なる家は三宝苦行苦用の善根よ。義根発明優れるは念仏儒教の苦毒なり。愚鈍で無知なるそのものは畜生変化のものぞかし。傲慢無礼なその人は内心浅ゆう責めを負う。業病悪病を患うは破壊で三法をそしるとが。口中口の中口中草木拙なきは悪口両舌悪行両舌人ごとよ。眼病いろいろ病む人は仏に遠みを惜しむゆえ。我欲で人に恥かくは狂慢懈怠の心より。好意好感備わるは礼拝苦行のその苦毒。五逆十悪作りなば無権三十六地獄。この経を聞いて改めばすなわち菩薩よ仏なり。これは過去にて現在に植えれば未来の種となる。蓮を植えれば蓮の花実を極楽の苦盆まで。因果の道理明らかに仏に嘘はなきものぞ。ただ一向に疑わず南無阿弥陀仏と信ずべしと。こうありますね。これ実はお経にはこんなことはないんですけどね。まあこれ浄土真宗の方が因果経をね、まあ巧みに表した歌だから、これはある、ね、浄土真宗の熱心な御門徒さんというかお寺さんか分かりませんけどもね、作られた歌でございます。これなかなかね、原文を私外で全部読んだんだけどね、うまくまとまってる感じがしました。いきますね。まず福徳円満なる家は三宝供養の善根よ、ね、この世幸せな人、これ仏法知らなくてもね、因果の道理を信じて良い種まきに努めていたらね、仏法知らなくてもね幸せになれます。福徳円満ね、これ仏教の言葉ですけども、福徳というのはこれはね幸せね、幸福の福に徳、この福はね、象形文字で示すね、衣辺にね、これは家田んぼで、ね、衣食住が一応満たされていたら幸福なので、福という字は幸福を表します。徳はこれね、行人弁で直き心と書くんで、人々よ直き心になれ、いわゆる善が習慣化した人を仏教で幸せを福徳と言いますね。これが円満、まどかに満ちている、まあ、完全に満ちていると、まあ、この人めったに言いませんけどね、いわゆるこの世幸せな人、この豊かな人、そういう福徳円満なる家はなぜかといったならば必ず原因がある。こういう福徳円満な幸せな家庭というものはね、間違いなくね、三宝供養の善根だと、こうお釈迦様は説いてる。三宝をね大事にする人は絶対幸せになれます。有名な祇園精舎を建てたね、人なんかはね、義子独尊精舎と言いますけども、方は4回ね破産したけどね、4回ともね復活してまた金持ちになったんですわ。あらまれば確かに、ね、人に施しすぎたとも言えるんですけどね、やっぱり仏法を実践して、これ義子独尊精舎は夜かまで行ってますから、ただ全然もう惜しくないんです。仏法を実践してましたよね。でその結果たくさんの困っている人をね養女にしてあげたり助けてあげたり、100人以上なんか助けてあげたりとか、自分の家の家族になったんですかね、そういうのも記録にありますけど、やっぱり三宝を大事にするね、三宝とはこれ仏法僧です。仏法僧が皆さんの宝、聖徳太子はね、これが宝だとおっしゃってますよ ね。三宝これこそがね、宝なんだというのが仏教ね、これ死んだ後も持っていける、この三宝を大切にする、これがあなたがこの世も未来も幸せになる秘訣だと言ってもいいですね。供養とはこれ大事にするね、
まあ、文字通りは備える養うですけどね、三宝を大切にする、三宝を供養する、仏法を大事にする ね仏と法と僧を、ね、大切にする、それが、ね、そういった絶対因果の道理を信じますから、因果の道理を、ね、否定する人は、ね、三宝をもう大事にできません。だから三宝を、供養する、三宝を大事にする、それがそのまま、ね、幸せになる、ね、これで善をやらずに折れなくなります。喜んでね、楽しく明るく生きるようになりますから、当然福徳円満という過程は、ね、三宝を供養する善根によって得られるんだと、ここはねお釈迦様おっしゃるんです。次、離婚発明優れるは念仏儒教の功徳なり。まあ、ここはちょっと念仏はちょっとね、まあ、浄土真宗の方だから、あ、そういうのがちょっとあるような感じもするんですけどね、原文読んだらあれこんなあったかなとちょっと思ってしまったんですけど、離婚発明、これはね優秀な人です。離婚ね、これ鈍行のあなた離婚と言いまして、非常に能力の高い方、ね、非常に頭もよくね、知恵もあってですね、非常に優れた人をね仏教で離婚と言いますね。婚はこれ根っこということで、まあ、能力みたいなもんですかね、能力、非常に理にね、能力のある非常に知恵の豊かな人。発明は今と同じね、新たなものを発見するみたいな感じでね、明るい新たなことが、まあ、この目はこれ仏教はこれ知恵なんですけどね、知恵が起きるということで、これが本当の発明、発明ですかね。今でも日本語多分仏教の言葉から使われたのかもしれません。まあ、非常に優秀な人ね、優れた人、そういう人はね仏教の力なんですね。まあ、ここではちょっと念仏に導きたいためにね、念仏を実践すれば頭が良くなりますよ、念仏実践すれば賢くなりますよと、まあ、こんな言い方ですけどね、念仏の実践、儒教、これはね儒はこれね、そらんじる、丸暗記なんです。そらんじるね、読まなくてもね、頭に暗記している状態、暗記できている状態がこれ仏教で儒と言いますね。もうそらんじれる、お経がもうね、暗記している状態、これぐらい読んだらね身につくかもしれません。日本の歴史学んだら面白いのはね、日本の歴史はね、明治政府まではほとんど仏教なんです。飛鳥からね、ほとんどのね日本のねトップは仏教を大事にしてきたんです。で、明治になってからちょっとね方針をちょっと変えたんですけどね、ただ過去の天皇みんな仏法を大事にしてるんです。で、その権力者はねみんなね三宝にねお坊さんをつけるんです。だ、昔はお坊さんはみんな国家公務員です。もう優秀なね、もうトップクラスのお坊さんをねそばに置いて、昔の権力者はね政治をね、まあ、都合のいいところだけ仏教を取ったんですけど、都合のいいところは採用しませんけどね、一応仏教を利用して国を治めた、こういうのが日本の歴史です。だから優秀な人はねほとんどねお坊さんなんです。なぜかと言ったらね、やはり仏教を学んだらね頭良くなるんです。今でもねアメリカで有名なのがマインドフルネス、あれ勉強したら面白いのはね、本当にノールドアップできます。集中力、想像力ね、いろんなね能力ねものすごいつくんです、あれマインドフルネスをやれば。あれを金儲けにしてやっておる方々がありますけどもね、本来はあれは悟り開くため、まあ心を穏やかにして悟りを開くためにあれがあるんだけどもね、あれ少年の意味ですから、八正道の少年ね、あそこでこの悟りを抜きにして、ただ能力開発のためにあれ使っても結構有効なんです。だ、仏教の教えは真理だからね、真理を実践したならば当然頭良くなるしね賢くなるんです。これでもね念仏はね口で唱えるというよりもね、仏を念ずるということで取ったら問題なくなります。仏を念ずることによって徳が身につきますから、真理が見えますから、ね、当然頭も良くなる、離婚になれるし、ね、知恵がついてきますから、ましてお経を暗記するぐらいだからね、真理をね学んでますからね、あらゆるところに生かせますよね。今の科学でもね、いろんなところに仏教は私は生かせると思います。経済でも政治でもね、そういうところいっぱいあります。だから
仏教を学ぶことによって、仏教を勉強することによって、そういうね、本当に優れた才能や能力のある人になれる。これも真理であります。だからやっぱり仏教を学んでいる人はね、当然頭みんな良くなっていくんですよね。だからやっぱり仏教を学ぶことは本当にいいことだと思います。これを念仏儒教の功徳によって利根な、ね、頭のいい人になれますよ、ね、優れた知恵のある人になれますよと、こうね、お経に説いてあるということね。今度は反対で、愚鈍で無知なるそのもの、これ反対ね、愚鈍もしくは鈍根でもいいけどね、愚鈍、同じ意味で反対の概念ね。無知もこれ反対、発明の反対。愚鈍で無知なるそのものは畜生変化のものぞかし、こういうふうにお経にあると。多くの我々は愚鈍なんですね。愚かで鈍くさい、これ理に対してね、鈍なんですね。知恵がない、愚か者だから、知恵がないから無知とも言いますね。無知ね、知恵が、明るいが知恵、知恵がない、その次の概念のようなもんですね。愚鈍で無知なるそのものはどうかと言ったらね、過去世畜生だった、もしくは愚鈍か無知ならばね、死んだ後畜生なんです。仏教では愚痴の業が畜生に生まれると書いてます。だから全然勉強しない人、知恵のない人はね、死んだ後畜生になる可能性がある。あるいはね、これ面白かったのはね、お経にね書いてあるんですね。人を妬む心の強い人はね、まず能力身につかないんだって。で、死では畜生に生まれるとお経に書いてあるんです、ね、人を妬む、人を妬んだらね、もう能力つきません、ね、人が優れてるのはね、そういう種まきをしたから優れてるんですね。あなたが能力ないのは種をまかなかったからなんです。それをね、自分の種まき反省せずにね、人のいいとこばっかり見てね、羨ましいな羨ましいな、妬ましく思ってね、石を投げてね、矢を放ってね、引き下ろそうとすると、こういうことをするから、この声がね、もう自分は努力したくないということなんです。種をまきたくないから人の幸せを引きずり下ろそうとするんですね。そういう人はまさに畜生に生まれる。もう良い種まきしないからね、姿形もね、我から見たら醜い姿なんです。いやらしい姿、本当にいやらしくないんですけどね、そういうふうに思ってしまいますけども、やっぱり畜生変化のものやと。過去世は畜生だったというふうにも言えるし、こういう種まきで終わったら、あなた死んだら畜生が畜生のに変化して生まれますよと、ここは両方言えると思いますね。まあこの種まきによって、まあこの種まきでこっち、この種まきでこっちというふうに言えますけど、両方これは私は言えると思います。お経読んだらそういう文章ありますから。だから畜生嫌ならばね、しっかり、仏教も勉強する。これ仏教はね、ずっと勉強するんですよ。お釈迦様おっしゃってますよね、仏道修行者は究極の悟り開くまでは右学でなければならないとおっしゃってます。右学ね、右学と言いますと学ぶことがある。これ51段まで登ってもそうですよね。学ぶことがまだまだあるんです。それに対して究極の悟りを無学と言いますね。無学、もう学ぶことがなくなる。これアラカン、あの仏の悟りを仏教で無学と言います。今間違ってますけどね無学になれないからね、学問のない人と言いますよね。バカにしますけど、本当の意味は違うね。本当の意味はもう学ぶことがなくなった、これがお釈迦様なんです。もう完全にね、もう学ぶことがなくなるぐらい、ここはもうレベルが高すぎるから、私たちはね、死ぬまで勉強ですよ。年取ってもね、もうわしゃもう頭もう悪いからもう勉強しませんではダメなんですわ。やっぱり死ぬまで学んでいかねばならない。まだまだ学ぶことがあるしね、学んでいけばね、脳細胞も活性化してね、ボケることもなくなる。だから仏教をしっかり求めたらね、私はあまりボケることはないような感じがするんですけどね。仏法者は右学、学べることがあると。無学と境地に至るまでずっと学んでいかねばならない。学ぶことによってね、まあ根性もしやれたら次の章またね、知恵のある人に生まれることもできますから、しっかりね、仏教を勉強する、仏教の学びということもね、大事だと思いますね。有識集、華厳集なんかではね、
あの驚愕がそのまま知恵なんですわ。はっきり言い切ってましたよね。まあ言ったらね、こういうね勉強する、もうこれがねもう知恵なんですと。まあ確かにね、華厳教学とかね、発想教学で思いっきり難しいから、あれ分かるじゃん。ある程度本当は頭良くなかったらね、あの学べないかもしれませんよね。でそういう華厳宗や発想宗の中ではもうこの教学イコール知恵ということで、まあ言われてましたね。だ学びは、あの私はたとえ浄土真宗でもね、学ぶことはやめてはいけないと思いますよね。これが仏教ですから、仏教は学ぶことによって幸せになれるという教えですから、学びはやめてはいけません。愚鈍で無知なるそのものは畜生変化のものぞかし。次、傲慢無礼なその人は内心浅の責めを負う。いますよね、傲慢な人、俺は偉いんだとね、おごるね、おごるまん、比較して俺はすごいんだとね、傲慢で、そして俺ほど偉いものはおらんと思ってるから、無礼なんで人のことを考えないね、無礼なことをやる、周りのことを考えない、そういう種まきは人を見下すからね、またバカにされる、人を見下すから周りから見下されるような思いになってね、内心はね、朝も夜もね責めよう、責められているように感じるんです。よく言います、たまにね、よくたまに言うから結構言います、私はもう人から責められているように感じますと言いますけど、それはね、あなたがいつもね責めてるからです。口で言わないけど思ってたら同じ、傲慢で無礼なことをね思ったりね、言わなくてもね、思ってるから一緒。傲慢無礼なその人は内心はビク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 ね、人から、何か言われるんじゃないか、何か責められるんではないかという不安、ビクビクするのはあなたがそういう種まきをしているから。それをなくすにはね、いつも慈悲の心で人の幸せね、温かいものをいつもね、発信することによって、だんだんこの不安もね、内心浅いをビクビクする責めを負うことも私はなくなってくると思います。この世界というものはですね、あなたが発信したものがね、世界を通して私たちは感じますから、この世界イコール私ですからね、これが真理ですから。ならね、もうあなたの日頃の種まきで決まりますからね。次、豪病悪病を患うは破壊で三方をそしるとが。豪病というのはこれね、もう根性では解決できない病、今の現代科学ではね、治せない病気ってやっぱ結構割とあるんですね。これを仏教お釈迦お経にはね、それは過去世の重い業だと、これ治せんこともないけどね、結構厳しいらしいです。相当修行しないとね、豪病克服難しいらしいですね。これはもう受け入れしかないかもしれません。悪病はね、根性を作ったものなんで、まあ、豚人知をなくせばね、豚自身に口をなくせれば悪病はなくすことはできます。で、病のほとんどは仏教から言ったら心の三毒の煩悩が、三毒の煩悩が病を生み出すという、こういうのがまだ仏教なんですよね。だからこういう豪病、過去世の業によって病気にかかる、ね、これはちょっともうかわいそうですけどね、もうどうしてあげられ、どうしてもあげられない。でもそれをね、あなたの過去世の業と言ったら腹立てますよ。認められない、そんなことは。まして仏法を信じてくれないんだからね、聞くのつらいですよ。だから言えません、そういう人はね、あなたの過去世の、ね、カルマ業ですよってことはね、なかなか言えない。これは、ね、本人が自分で言うのは OK なんですけどね、これ人に言うたらダメね。お前がこうだったんはお前の過去世やと、こんなん聞いてありがとうございますと聞けるたらよほどで仏縁が深くて、そんなもんめったにいない。やっぱりみんなもう聞けません。ただなかなか話難しいんです、これ。豪病悪病、悪病豪病、カルマのね、豪病気、悪によっての病、これ患っているのはね、仏教から言ったら破壊、仏教の戒を破るから、仏教では
戒について、戒とは善のことね。あなたの身を守る、あなたをね、幸せにするものを仏教で戒と言います。ね、これはあなたの身を守るために大切なもの。それを平気でね、仏教の戒を破るから、つまり悪業を作るから、業病になったり悪病になったりするんです。だから自業自得でございます。あなたが釈尊が説いた善をね認めずに悪をやりまくってるから、その報いとして病で苦しんだり悪病で患ったりするんですよと。またそれはね、破壊と同時に三宝をそしるね、三宝供養の反対、三宝仏法僧をね否定する、仏なんかいないんだとかね、宇宙の真理因果の上なんかデタラメだとね、これ素晴らしい真理なのにね、これをね味方にしたら幸せになれる。我々はこの因果の道理をね敵にするからね、幸せになれないんです。この仏法僧はね、仏法を伝えている人、仏法を大事にしている人ですよね。その僧をまた、そしる、そういうこの三宝のそしる罪は、まあ、下手すれば無間地獄になります。下手すればこれちょっと一大ですからね、あまり仏法は否定しない方がいいですよね。無間地獄の落ちる業は、法防罪、まあ、五薬もそうですけどね、法防罪、五薬罪が無間地獄に落ちる業ですから、まあ、ちょっと気をつけてもらいたい。三宝をそしる都が、これ都がった罪ね、三宝をそしる罪悪によって、この破壊で三宝をそしる罪によって、この種まきによって、業病になり、悪病になるんだというのは、これは言いにくいけど、真理なんです。だから、やっぱり仏法を聞いてもらいたい。仏教で言われる善をね実践していかれるように私はお勧めしとうございます。次、口中臭き拙なきは、口の中がねこれ臭い、なんか病気なんかな、でもここはあまりよく私わからないんですけど、口の中がね臭くて拙ない人がいると、そういう人はねやっぱり悪口を言うから、あるいは両舌ね、二枚舌を使ってね人を苦しめる垂れ巻きをするから、だから口がひん曲がるとかもあるんですけどね、この口がなんか曲がるのもね、こういう言い方で説かれてるからちょっと面白いんだけども ね、 ねだから報いはやってくるんです、ね、悪口言ったらね口もねおかしくなっていきますと。これ分かりやすいわね。ね、本当はそうじゃないかもしれませんけど、やっぱりこういう具体例、まあボンブでも分かる言い方がねこういう具体性なんです。悪く言うたらひん曲がるぞとかね、小さい子供にはこういう言い方分かりやすくていいんですかね、こういう言い方があるんです。次、眼病いろいろ病む人は仏に灯明を惜しむゆえ、これもちょっとね分かりやすい表現なんですけどね、まあ、目の病気ね、これ本当はいろんな理由があるんだけどもね、ここではね目の病気というものが患っていたならば、それはね仏にね灯明を惜しんだからやと。昔仏教ではね、お釈迦様時代やっぱり電気なかったんでね、この灯明油をねこの伏せすることによってこれ明るくなって説法が消えたんです。これ説法を聞くために必要なのが、今では必要ありません灯明は。昔は灯明を施すことによって皆さんが説法を消えたんで、それで善行為として灯明を惜しんではいけませんというね、そういう話が出てくるんですね。まあ、これは施しをしないということですけどね、目が見えないのはこの、ね、明かりを消すようなことをやるからだと。明かりが消えたら見えませんから、まあ、これに絡めて言われたのかもしれません。実際はこれは痛いじゃないから、いろんな本当は原因があります。でも皆さんに分かるようにね、まあ、こんな言い方でこのケチなことやるから、仏様にあなた供養しないでしょ、不正をしないでしょ、ケチな心で生きてるから目が悪くなるんだとね、これ受け取ってもいいですよね。あ、こう悪くなるのやっぱり仏教を聞かないからやと、仏教しっかり聞きましょうと、こうなったらいいんです。あとね、善行為を励んでいきましょうと、善行為を励んだらね健康にもなれてね、眼病にもならないとなったらいいと思ってね、要はこれを聞くことによって悪いことをやめようとしてもらったらいいんです。良いことをやろうという、こういうことをでもね言わないとね、人間ってね、まあ、やらないこともありますからね。だからたまにはこういう話も私はいいなと思うし、私自身がこれ聞いてね結構やる気になった人間なんでね、
あの私はこれ非常にこう有効なお経だと私個人的には思っているんです。でも中にはこれ結構反発する方ありますけどもね、まあ、ここはあのいいように皆さんが反発いや元気出るような感じで、聞いてもらったらいいなと思います。ほんのこれ一例でありますから、必ずしも何回も言いますけどね、これ一対一の、ね、関係じゃありませんから、これはっきりお釈迦様はね初期経典でおっしゃってます。一対一ではないとはっきり言い切ってますからね。あの未来はね決まってないんです。種はあるけどもね、因縁の結びつきによってね変わるんで、あの縁によって変わるんでね、 100% この種がこうなるとはね、こう断言誰もできません。お釈迦様でもね、それは縁によってね増上縁と言いまして、縁によってこれ変わることもありますから、変えることもできますから、だからこういうね言い切ることはできませんが、ただ振り返って過去ならばある程度言えます、ね、今の結果から振り返って過去ならば大体こういう種を拾うということはね、お釈迦様はね仕込みを通で分かったようです。未来は予想はできるけども絶対ではないということは、またお釈迦様はね経典におっしゃってます。次、我欲で人に恥かくは狂慢懈怠の心より。この我欲ね、俺さえ良ければ、自分さえ儲かったら、自分さえ得したらというね、俺がというね、我欲。これ貪欲ですよね、貪欲で。そうすると、人に恥ずかしいことをやってしまう。この我欲、ね、貪欲。それはね、狂慢という心、ね、懈怠の心から、ね、俺がというようになって、恥ずかしいようなことをやってしまうと。いうことはおっしゃってますね。恥ずかしいことやってしまうのはやっぱりね、俺は偉いとかね、俺はすごいだろうとうぬぼれたりね、怠け心からさまざまな害苦が起きて恥かくようなことをやるんですよと、こう言われてます。次、今度はね、好意好感、ね、世の中には高い位につく人がいる、ね、高いね官職、優れた役職につく人がいる、ね。そういう今で言ったら東大京大なんか行ってね、ああいう人はすごいなと思いますわ。もう出来が違うんですわね。え一緒に付き合ったことありますけど、やっぱりね小さい頃勉強してますから、こっちは全然やっとらんからね、もう勝てないんですわ、うん、でもそういうやっぱり種まきはやっぱり、ね、勉強する習慣やっぱりすごいですよね。普通にもう中学校でも8時間ぐらい勉強するそうですからね、そんなんやってない全然。だから全然やっぱり種まき違うからそういう結果も違うんですけどね。でもこの好意好感、そのあるはね、仏教から言ったら礼拝、ね、仏法を礼拝しなさい、そして心から敬う苦行、これ経慶とも言いますけどね、仏法を大事にする、仏法を礼拝し、経慶苦行の苦毒によって好意好感という、立場、好意好感というね幸せも、これを幸せと思うならばね、これをしてくださいと、まあ、仏教に つなげていこうとお釈迦様はね、された説法でもあります。礼拝とはこれ仏法、素晴らしいものをね礼拝したらね徳が身につくんです。仏教から言ったらね、よく普通手合わせますけどね、これねやっぱり私いいと思いますね。敬う心でしょ、これ敬う心ね、拝する敬う、これはね仏教では随喜善とも言いまして、素晴らしいものをね随喜したらね、必ず自分も未来そうなれるんです。念仏でもそうですよね、仏様ってすごいなと思ってね、仏を念ずる、これが随喜善にもなります。徳を喜んだら必ずねその徳が身につくんですね。まあ、例えば石上げた、私昔ならブルースリー好きだったからね、ブルースリーマネするんですわ。ただちょっと筋肉つくこともあるんですよね。大谷翔が好きな人は野球頑張るようにね、やっぱり素晴らしい人がいたとしたら、それを憧れることによって随喜善をすることによって、やがて未来そういう結果が得られるというのが仏教にあるんです。だから素晴らしいものを敬ったり念じたりね、礼拝供養するのはねいいことなんですね。特に仏様を敬う、今は私は仏様じゃないけどね、仏様って素晴らしいなぁとね思うだけで、未来私仏になれるんです。そういうことを教えるんです、仏教ではね。随喜善だけでもね、素晴らしい善言、手を合わせてね
いや仏様で素晴らしいなと、今私はとてもそんなものじゃないけども、コツコツ種まきをしてね、頑張っていこうという気持ちになる。それをね、妬みそねみでね、あんなやつないと、素晴らしい人でもね、上から目線でね、ね、大谷翔平なんやと言ったらあんまりいませんけどもね、そういうふうにやると人を見下げたり馬鹿にするとね、あなたは種まきしなくなる。上だからしなくてもいいですよね。自分はもう下だから素晴らしいから私も真似たいと、こういう心で因果の道理を深く信じて進んでいくんです。だから手を合わせるとか大体ね、これ私は素晴らしい行為だと思いますね。だからこういうことのある人は必ず、今はまだ種まき足りませんけども、必ず種まきを実践して変わっていけると思います。だからこういう礼拝、実際この行為効果を実際その人のコツコツした種まきによって得たもんだからね。で、はい、礼拝しました、種まきしません、これは得られませんよね。あくまでも礼拝とか教啓苦行はそういう敬う気持ち、徳のある人を敬う気持ちによって、こういう種まきを実践するからこういう結果があるんだということですから、まあ、そこを皆さん誤解ないようにしてくださいね。仏法を礼拝する、教啓苦行、これはね、うやうやしく敬うと書くんですけどね、親鸞聖人ね、龍寺もそうですけどね、この一字で信心を表すこともあるんです。仏教で浄土真宗でね、この苦がこれね、気の人心なんです。これが法の人心なんです。これ苦はこれ京と呼んでね、京子さんにしていますけどね、この京子さんの京はこれで、ね、うやうやしいということで己をへり下るんです。私とはこういうものでございますとね、己を謙遜し謙譲して、己をうやうやしく自分というものを認めて、そして法に対して敬うんです。うやうやしく敬うということで、このうやうやしくがこれが気の人心で、法を敬うのが法の人心で、ただ、龍寺は苦行という二字でね、信心欠如を表しているという文章が、ございますね。だこれも結構これ仏教の言葉ですけど、ね、自分の姿を知って、そして素晴らしいものを敬っていく、そういう種まきによってね、常に謙虚な気持ちで種をコツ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 まいていく、種まきをしていく心がこの苦行から生み出されると思います。だからその苦毒が、まあ、行為交換という、ね、結果として顔として現れるということだと思います。次、五逆十悪作りなば無権三十六地獄、まあ、これは桓武領事教、ここはあったかな、これ桓武領事教だと思うんですけどね、桓武領事教の最後の方にはね、五逆十悪作ったものはね、下聞下生だからね、ちょっと地獄に落ちると書いてあるんです。五逆罪とは、ね、親殺し、恩を仇で返すような、恩を受けた者に対して仇で返す行いを五逆罪と言います。十悪は我々が起こす、ね、代表的な十の悪、桓武領事教では十悪五逆を作ったならば地獄に落ちると、王だ地獄と言いまして、地獄に落ちると書いてます。で、地獄にもいろんな分類があるんですね。一番激しい苦しみの地獄を無間地獄と言いますね。方々で作ったものと恩をあだで返すような五逆罪の人は無間地獄に落ちる。あと三十六とあるからね、まあ、これいろんな分類の仕方があるんだけど、よく私ここちょっと分からないんだけどね、130いくつというのもあるし、35というのもあるしね、まあ、いろんな分け方が地獄にはあるんです。まあ、これちょっと私ここ自信ないんだけどもね、とにかく地獄というものはね、五逆十悪によってさまざまな地獄を生み出しますよと。これは偶然じゃないからね、あなたの種まきによって、この地獄を生み出すというのが仏教です。で、ここで一応ね、大体まだまだ本当はいっぱいあるんだけどもね、一応キリがないから、ここで一応大体ね、因と果の関係はここで一応終えてですね、最後のまとめの部分が残りの5行であります。この経を聞いて改めば、すなわち菩薩よ仏なりと、この善幕因果経をですね、皆さん一応聞きましたねと、一度聞いてくださいましょう。この経を聞きましたね、聴聞しましたね、聞いた目的は今までの悪業を改めてくださいと。因果関係は分かったんだからね、過去の
悪い種まきによってこういう結果を受けるから、これからは心をね、改心する、改めていこうという気持ちを起こしてもらいたい。改めたならばあなたはね、菩薩ですよ、仏ですよと褒めてくださるんですね。あなたはもうこれね、改めたらもうあなたは菩薩ね、もう地獄に落ちない仏になれますよと。この善幕因果経を聞いて心が改めたならば、すなわち菩薩よ仏であると。でこれは過去にて現在に、これは過去にて現在に、植えれば未来の種となる。これはね、どういうことだと言ったら、このお経はですね、過去にやった行いが現在に現れますと。過去の、ね、種まきが今を生み出している。そして現在に種を植えていたら未来に、その結果が現れる。現在に植えている種、植えれば未来の種、未来のね、結果として現れるんだと。過去現在未来と我々は流れておりますから、今のあなたの運命も過去のずっと種まきの結果、今の私に収まってるね。これが有名な因果経ね。過去の因を知りたければ現在の結果を見なさい、未来の結果を知りたければ現在の、ね、因を見なさいと。今の現在の中にね、今の現在に過去の自分も収まってるし、未来の私も収まっていると、こういう有名な因果経の言葉があると言われますけどね。現在に過去の未来が収まっていると。だから、良い種まきをしましょうということで、蓮を植えれば蓮の花ということでね、武家で蓮といったら一番ね、あの仏様を象徴する、これ信心を蓮で表すんですね。蓮はいろんな特徴があってね、泥だでも染まらない、煩悩でも染まらない、ね、いろんな特徴がありますけど、蓮を植えたらね、蓮の花が咲くでしょうと、ね、でこの話が見よ極楽の苦悶まで、これ完全に甘露寺法です、ね、だからこれは甘露寺法の話に持っていこうとされてますよね。蓮を植えれば蓮の花、見よ極楽の苦悶まで。苦悶と言いますと、これはね、あなたの種まきに応じて極楽には9通りの世界があるんです。極楽にはですね、ピンからキリまで、ね、上中下とあってね、上に3通り、中に3通り、下に3通りで、ここから上品とか下品という言葉が生まれました、まあ、極楽浄土に往生する人はあなたの善言功徳の種まきの程度によって9通りありますと。でもみんなね、極楽に行けますと。まあ、最悪の場合、もし下言下生ならば善言ないけどね、念仏によって行けますから、だから一応全員ね、極楽浄土、どんな人もね、仏教の教えを実践すればね、浄土は9通りありますけども、極楽に行けますよということで安心感を与えて、とにかくね、例えば祈祷でやってもいいから良い種まきしましょうということで良い種まきを、進められます。だからこの甘露寺教の教えもね、実は因果の道理を徹底した教えでもあります。因果の道理を根幹に置いて、今まで仏教で説かれている善をね、上善と三善と念仏とね、これでもう全ての善です。全ての善を甘露寺教にギューッと収めて、あなたのできる善をやってごらんなさいと。やった善に応じて極楽浄土には9通りあるけども、その9通りもね、あなたの種まきによって、お迎えに来てくださる方がね、阿弥陀様をはじめてたくさんの菩薩の場合もあれば、ね、わずかな人数で来ない場合もありますということで、一応差別を設けてね、あなたの種まきに応じた世界もちゃんと設定されて、ね、みんなが救われる、とにかく皆さんが心を育ててね、皆さんを幸せに導くために因果の道理をベースにして種まきをしてくださいということで、ね、これが仏教の根幹にありますから。ただ信なのしても絶対でここから外れませんから、これが有名なね、諸善万行ことごとく死神発願せりゆえに往生浄土の方便の善とならぬはなかりけり。諸善万行いっぱい善があります、ね、これを十九話ではね、死神発願、誠の心で願いを起こして実践していきなさいと。できるできない置いといて、精一杯あなたがね、できる善を一生懸命励んでいきなさいと。諸善万行ことごとく
死神発願するゆえに、そうしたら往生浄土の方便の善とならないことはない。みんな祝善になる。往生浄土の方便の全部ね、仏教で説いた善はね、うろ善うろ善含めてみんな祝善となるんだと。往生浄土の方便の善とならないものは何一つないとおっしゃって、で白鳥は救われた時にね、知らされたんですよね。だから思いっきり善は大事なんです。間に合う間に合わないちょっと置いといてね、どうせ善やってもできないんだからといってね、やらなくて私は信心決心はないと思いますよね。やっぱり仏教の教えは因果通りが根幹にあります。これを深く信じて救われるんですから、だから当然善の勧めはあって当然なんですよね。で、最後のここでもね、極楽の苦悶を、ね、出してこられて、因果の道理は明らかですよと。仏に嘘はなきものぞ。仏嘘をつきません。信内書には仏語に苦悶なしとおっしゃった。これはね、この因果経は、ね、仏に嘘はありませんから、因果の道理を信じて、ただ一向に疑わずに南無阿弥陀仏と信ずべしと、まあ、最後は南無阿弥陀仏でね、仏教を南無阿弥陀仏で収めて、因果の道理を深くね信ずることがまた南無阿弥陀仏でもありますよ、ね、だからこのねお経をで浄土仏教も一応ね、明らかにすることもできる。いわゆる十九願の教えが、まあ、この善幕因果経にあると、こういうふうにもね言えるかなと思います。じゃあこの後ね、次また、違う角度からね、我々はじゃあどういう思いで、求めていけばいいかをね、まあ、ちょっと視点を変えて次ね、話をしたいと思います。